我が友に力を貸そう。いらっしゃい。ああ、すまないな、突然。ありがとう。感謝する。それで？どうしたというか、だな。君たちに協力要請をしに来たんだ。それなんだが、私に、君たち庶民のクリスマスを教えてほしい。なんで？私は騎士として国と民を守らなければならない。そう心がけ、常に民に寄り添ってきたつもりだった。だが今度の舞台で私は、本当の民を少しだけ近くに感じたのだ。そうね。ああ、そういうことなのだろうな。ただの役者として接したとき、普段より民の顔がよく見えた。だから私は考えたのだ。私はもっと民の、守るべき者たちのことを知らなければならないと。そして本当の意味で騎士の本分を果たしたいのだ。本当か、キャトラ君。あたしに任せなさい。ありがとう。君たちに頼んでよかった。よろしく頼む。それで？そうだな。私にとっては公務だった。そうだ。私は一介の騎士であるつもりなのだがな。しかし、ガランドの名に連なる者として、少なからず責務が生じるのだ。まあ、そうだな。そうかもしれない。この日ばかりは、しつこいくらいにドレスでの参加を勧められるしな。騎士としての清掃で十分だと思うんだが。料理か。毎度のことだが、ほとんど食べられないな。先ほど言ったが、私の参加は公務だ。パーティーに参加する貴族、他国からの来賓などの相手をしなければならない。それこそ、口にできるのは飲み物くらいだ。ま、私にとっては、あんな場所では食欲も湧かないから、大した問題じゃないがな。貴族同士の優雅なおしゃべり。といえば聞こえも悪くないが、実際は誰もが相手を陥れるため、虎視眈々と隙を伺っている。不用意に気を許せば、何を約束させられるか知れたものではない。あれ？反論の言葉もないが、これも私の務めだったのでな。つまらない話をしたな。すまない。忘れてくれ。にゃにゃにゃーん。では、私はどうすればいいか指示をくれ。飾り付け。そうか。そういうことも自分たちで行わねばならないのだな。
わかった。ぜひ私も参加させてくれ。これは紙で鎖を作るのか？はそうなのか。わかった。やってみよう。緑の次は赤。次は緑。輪の大きさに違いが。よし。やるわかった。了解した。こちらは任せてもらおう。すまない。こんなつもりでは。なんで？絵に関しては自覚していたが、まさか飾り付け程度のこともダメと思ってなかったのだ。いいと思います。アイリス様。そうね。君たちも感謝する。いけいけ交換用とはどういうことなのだ？そうか。民の間ではそういうしきたりになっているのか。私は、というか、私のような家の娘は、プレゼントをもらうだけだったな。送る場合でも、特別に親しい相手にだけだ。不特定多数での交換は経験がない。それに、相手によっては、送り主から求婚や頼み事の意味合いもある。貴族間での習わしだがな。面倒なことだ。そうか。なんだか気持ちが楽になった。しかし、相手が喜ぶものか。これはこれで難題だな。私がか。しかし、自分本位のものを他の誰かが喜ぶだろうか。いいと思います。そうね。そうか。その言葉、とても嬉しい。そして、だからだろうな。今私は、君たちを心から喜ばせたいと思っている。この気持ちが大切ということなのだな。いけいけわかった。とびきりのプレゼントを見つけてみせよう。楽しみにしていてくれ。ああ、もちろんだ。このように雑多な賑わいでのパーティーは初めてだが、不思議と暖かくて安心する。それで？私は、これだ。ああ、このプレゼントはアイリス様でしたか。は
とても。こんなに素敵なプレゼントは久しぶりだ。ふむふむ。セリア様からだ。たった一度きりだが、まだ幼い頃にクリスマスプレゼントだと小さなオルゴールをいただいた。今も自分の部屋に飾ってある私の宝物だ。私にとってセリア様がいらしたあの頃が一番幸せな時間だっただろう。もうそんな穏やかな時間は私に訪れることはないと思っていたんだがな。ああ、嬉しい誤算だな、本当に。いつかふと思ったのだ。いつか私も誰かとこんなクリスマスを過ごしてみたいとな。そうだな。だがこの時間は私が作ったものではない。私は君たちの時間に混ぜてもらっただけだ。いいんだ。とてもありがたく思っているとも。ただ私には無理だと分かっていても少しな、羨ましく思ってしまった。これも私の甘えだな。君の光は変わることなく暖かく私を癒してくれるのだな。ありがとう。そしてすまないな、また甘えたことを言ってしまって。そうね。それはどういう意味だ？それは。いや、キャトラ、そもそも私の周りに悪いものなど。だがそれは甘えだ。任せて。そうか。ああ、そうだな。確かに言いそうだ。セリア様が私のために亡くなられ、私にはもうそんな時間は縁のないものだと思っていた。だが君たちの言う通りだ。ディーンたちのことを忘れるとは。これは少し叱られるかもしれないな。甘いな、それは。頼む。私は幸せ者だな。こんな私を叱り甘やかしてくれる友がいる。信じてくれる者たちがいる。信じられる者たちがいる。一人ではない。そうだな。いつか信じよう。魔力が高まるな。感じたのだ。
ああ、そういうことなのだろうな。ただの役者として接した時、普段より民の顔がよく見えた。だから私は考えたのだ。私はもっと民の、守るべき者たちのことを知らなければならないと。そして本当の意味で騎士の本分を果たしたいのだ。本当か、キャトラ君。私に任せなさありがとう。君たちに頼んでよかった。よろしく頼む。それで？そうだな。私にとっては公務だった。そうだ。私は一介の騎士であるつもりなのだがな。しかし、ガランドの名に連なる者として、少なからず責務が生じるのだ。まあ、そうだな。そうかもしれない。この日ばかりは、しつこい言葉もないが、これも私の務めだったのでな。つまらない話をしたな。すまない。忘れてくれ。にゃにゃにゃでは、私はどうすればいいか指示をくれ。そうね。飾り付け、そうか。そういうことも自分たちで行わねばならないのだな。わかった。ぜひ私も参加させてくれ。これは、紙で鎖を作るのか？はい。そうなのか。わかった。やってみよう。緑の次は赤。次は緑。輪の大きさに違いが。よし。やるわかった。我が友に力を貸そう。いらっしゃい。ああ、すまないな、突然。ありがとう。感謝する。それで？どうしたというか、だな。君たちに協力要請をしに来たんだ。それなんだが、私に、君たち庶民のクリスマスを教えてほしい。なんで？私は騎士として、国と民を守らなければならない。そう心がけ、常に民に寄り添ってきたつもりだった。だが今度の舞台で私は、本当の民を少しだけ近くにかくらいにドレスでの参加を勧められるしな。へえ。騎士としての清掃で十分だと思うんだが。料理か。毎度のことだが、ほとんど食べられないな。先ほど言ったが、私の参加は公務だ。パーティーに参加する貴族、
他国からの来賓などの相手をしなければならない。それこそ、口にできるのは飲み物くらいだ。私にとっては、あんな場所では食欲も湧かないから、大した問題じゃないがな。貴族同士の優雅なおしゃべり。といえば聞こえも悪くないが、実際は誰もが相手を陥れるため、虎視眈々と隙を伺っている。不用意に気を許せば、何を約束させられるか知れたものではない。あれ？反論の了解した。こちらは任せてもらおう。すまない。こんなつもりでは。なんで？絵に関しては自覚していたが、まさか飾り付け程度のこともダメと思ってなかったのだ。いいと思います。アイリス様。そうね。君たちも感謝する。いけいけうむ。交換用とはどういうことなのだ？そうか。民の間ではそういう